ニュージャパンワールドナウ、今日もミラノコレクション AT がお届けいたします。いやー、 G1 クライマックス神戸大会が今ちょうど終わりましたよ。そして神戸大会、この花道からお届けしています。今日もすごかったですね。 A ブロック第3戦目を終えての順位です。1位6点、 J ホワイト選手と太一選手です。太一選手が1番勝って今全勝になってます。そして3位、これが4点でイビス選手、オスプレイ選手、鈴木みのる選手と並んでます。次がコブ選手、岡田選手、高木選手がなんとまだ1勝しかしていません。これ岡田選手がまだ1勝っていうのがね、これがちょっと予想外ですね。そして0点なのが石井選手と裕次郎選手。石井選手が0点、これが G1 クライマックスの構成です。まあやっぱりこうイブス選手対石井選手、想像を超えるね、もうゴツゴツ、なんでこう打撃を受けてるのに前に出るんだっていう、お互いもう切れてるのか、もう本当意地の抜き出しの、男と男の気持ちの戦いっていうんですかね、まざまざと見せつけられました。そしてセミファイナルのウィル・オスプレイ選手対高木慎吾選手、もう去年のね、スーパージュニアの決勝戦、優勝決定戦ですか、で当たってるっていうことなんですけれども、まあその上がりきったハードル、去年のクオリティでみんな期待感ワクワクだったと思うんですけども、それをさらに超えてきましたね。もうこの2人のヘビー級同士、100キロを超えたにもかかわらず、ジュニア以上のスピードというんですか、もう解説ができない、科学的に説明ができなかったですね。本当にこうどこまであの2人は行ってしまうのかと、それくらいすごい試合で、高木選手がこの神戸という地で借りを返すことに成功した。その試合105キロになったビル・オスプレイがサスケスペシャル、説明がつかない。高木慎吾避ける、オスプレイまた動く、ラリアット相打ち、一回転はオスプレイ決まらない。そしてメインイベント、2年前のここ神戸ですよ、同じく、因縁のあるね、Jホワイト選手対岡田選手が今日こそリベンジをして、2年前のあの事件のペイバック、やり返しをしてくれるのかなと思いきや、またこのゲドー選手と J ホワイト選手の2人にやられてしまいました。どうしてもやっぱこう1対2になってしまうんですよね。それをちょっとどうにかしなきゃいけないなっていうのを本当に改めて思った試合でしたね。フリもしてますけど、これがフリなのか本当に、ほら来た、ほらまた来た、かわした、そしてドロップキック、もう一度変形コブラクラッチ、いやしかし衛星先生、そしてそしてブレードランナー、嘘、なんとなんと決まってしまった。そんな試合を見てないっていう方はぜひニュージャパンワールドのアーカイブで皆さん今すぐ見てください。よろしくお願いします。さあ次回の公式戦はあさって9月29日火曜日、後楽園ホール2連戦があります。その1日目、これが B ブロックの公式戦になります。吉橋選手対田中選手、ザック・セイバージュニア選手対健太選手、棚橋博史選手対ジュース・ロビンソン選手、矢野徹選手対イービル選手、そして後藤弘樹選手対内藤哲也選手になってますね。まあ、ここでまあ個人的な見どころはですね、その矢野選手がイービル選手と戦うので、今度はどんな手を使ってくるのか、イービル選手とについてくるのはやっぱ多分陸東郷選手がついてくると思いますので、この前あの真田選手と上村選手をねテーピングでぐるぐるに巻きにして、聖也と雄也の兄弟にしましたね。それを今度はイービル選手と東郷選手をくっつけて親子にしてしまうんじゃないかと、そういうような期待とかも僕は個人的に思ってる試合です。そして内藤選手対後藤選手、この2人は結構ね、過去ニュージャパンカップの決勝もそうですし、去年も G1 でやっててですね、後藤選手がねいいとこまで行くんですけど、やっぱ負けてしまうんですよね。
じゃあ今日、今回は、内藤選手が2冠持ってますから、ぜひ G1 の G は後藤の G だというのを見せつけるには格好の相手だと思いますんで、ぜひこの試合を注目してください。で、新日本プロレスワールドではそのあさって9月29日火曜日の後楽園ホール大会を18時30分からライブ配信いたします。それではまた新日本プロレスワールドでお会いしましょう。神戸からでした。アリーベデルチ。またな。